天野とアグリが結婚した。二人が大学を卒業してすぐの出来事だった。俺たちは皆一様に祝いの言葉を口にし、この新たな門出を祝ったが、当然ながら実際は皆内心は複雑だった。フリーターの星の森は宿敵たる天野へのご祝儀を痛く渋ったし、天道と俺は金にこそ困ってはいなかったものの、お互いの思い人の結婚にさすがに得意の作り笑いも引きずる始末。そんな華やかな式が行われているのは、音吹でのすれ違い高校生活から数年後のとある披露宴会場。そもそもこのラブラブ反省ゲームにも多少問題があったかもな。学生パートでは天野とアグリの交際から始まり、社会に出てからは星の森が食にあぶれるというリアクションに困る展開が続き、天道といえば、では次は私の番ですね。片思いの相手だった異性が結婚、より仕事に精を出す。あはは、私なんだかすごくお金持ち。いたたまれない。成績はダントツなのに本当いたたまれない。性が結婚、より仕事に精を出す。あはは、私なんだかすごくお金持ち。いたたまれない。成績はダントツなのに本当いたたまれない。内心は複雑だった。フリーターの星の森は宿敵たる天野へのご祝儀を痛く渋ったし、天道と俺は金にこそ困ってはいなかったものの、お互いの思い人の結婚にさすがに得意の作り笑いも引きずる始末。そんな華やかな式が行われ、天野とアグリが結婚した。二人が大学を卒業してすぐの出来事だった。俺たちは皆一様に祝いの言葉を口にし、この新たな門出を祝ったが、当然ながら実際は皆から始まり、社会に出てからは星の森が食にあぶれるというリアクションに困る展開が続き、天道といえば、では次は私の番ですね。片思いの相手だった行われているのは、音吹でのすれ違い高校生活から数年後のとある披露宴会場。そもそもこのラブラブ反省ゲームにも多少問題があったかもな。学生パートでは天野とアグリの交際